文通費のこともご興味がある方多いかもしれませんよね。私的には55兆円もの補正予算の中身から比べたら、この100万円、まあ、400人の議員、国会議員が、10月1日だけで100万円をせしめたとしたら、まあ400人で4億円。でもこういう松井市長が今何個使ったんでしたっけ、30億円。これも全然安いんですよ。もっと他にも後半何百億円も上振れしてるとか出てきてますから、まあ、それと比べたら非常に比べたら少額ではある。だけど生活者としてはこの100万円というものは重いものである。そういうところで騙し絵的に維新が文通費100万円問題で騒いでいるということに対して、まあまあ、テレビでもいっぱいやってますから、で私がそれに吉村知事にブーメランを返して額にぶっ刺さったということがありましたので、ありがとうございます。ついでに橋下徹も口出しにするということがありましたので、はい。